こんにちは、ドルメロチャンネルです。さて今回はキャロットクラブ特集の第2回目として幹細胞を個別にピックアップしながら詳しく解説していきましょう。選考の方法はね、前回と変わりありません。1次から3次選考までクリアした馬の中から、4次選考として独自の月のサイクルを見た上で紹介する馬を選んでいます。また動画資料はこの時点で一切見ていませんので、あくまでね、血統表のみの評価ということになります。さて今回の幹細胞編からは8頭、そこにね、地方入厩予定のおまけ2頭を加えた合計10頭をご紹介します。早速ご覧いただくことにしましょう。まず幹細胞の1頭目は50番クルソラの19です。本馬は父ハーツクライのミニマムキ3区ですから、優先祖先はね、母系を探すことになりますが、この母クルソラという馬が、また5代前にしかね、優生期の父を持たない女系ファミリーなので、母は祖母にで、祖母は3代母にでという感じに、代々自分の母の形を継いでいるようです。祖母のね、カロリカという馬も、アルゼンチンの重賞勝ちの活躍馬なんで、母クルソラにとってはね、これも理想的な祖先だったんですが、本馬のようにですね、産駒が古い代まで優先をたどるときには、途中4代までのね、どこにも特徴がなくてちょっとね、迷いがちです。ということで、こういう場合にはですね、無理せず、優先は母系のどこかということにしておいてですね、さらにこの品系がアルゼンチン産であることから、芝ダート両方の適性があると見るのが一般的ではないかと思います。これまでの母の参考を見ても、クローチェ、ピオネロ、クルミナルとね、バラエティに富んだ産駒の適性の産駒が出ていますんで、本馬にもね、さまざまな馬場適性がありそうですね。あとはですね、父が劣勢期といえども T 型遺伝子の強そうなハーツくらいですから、母のスピード遺伝子を邪魔せずスムーズに伝えているかっていうのが焦点で、もしね、中距離のダートあたりで一つ勝てれば、それ以降は結構息の長い馬になるかもしれません。続いては54番シェリールの19です。本馬は基礎体力にはね、目をつむってサンデー系の形が出るね、母の特徴を前面に採用してみた一頭です。母のシェリールという牝馬は、ここの5代前のね、イタリアの馬、ボッティチェリという祖先がね、ほぼマックス活性に見えるんで、母自身はこの古いイタリア系のね、芝適性を継いだものの、子供の代ではね、それが外れて、次に活性の強かった母父サンデーの系統がね、優先になる幸運に恵まれました。よって父にね、ほぼ何を持ってきても、日本の芝は走りやすい適性が生まれるわけで、兄弟一番のね、出世頭ムスカテールね、あれこそ父マヤのトップガン優先のね、長距離馬だったんですが、あとはですね、芝の10ハロンあたりを得意とする中距離馬を多く出してきました。ただしこれまではですね、すべて父がクラシック適性の馬だったのに対して、この年初めて父に、C 型の強いスプリンターロードカナロアをね、持ってきたことから、たとえ劣勢期であったとしても、父からほぼね 100%C 型遺伝子が降りてくるっていうのはもう間違いないんで、本馬の距離適性がどの程度短縮されるか、そこがね、非常に興味深いです。クロスもありませんし、
この数値以上にね、健康体だと思うんで、もしゆっくり使っていければ、小歯になってね、花開くタイプかもしれません。続いては62番、テネイシャスの19です。本歯はね、今年よく出てくる父エピファネイアのゼロ活性産駒なんで、もうあとはね、母系をよく見てその傾向を探るしかありません。本歯の母系は4代前のね、ここ AP インディがマックス活性ですから、母たちはね、この何かしらこの AP インディの影響を強く受けています。たとえ優先がね、この AP インディ系であっても、スピードさえあれば、日本で芝を走るのに支障ないってことはね、祖母の光るアマランサスが示した通りです。ただしですね、競争で活躍した祖母の光るアマランサスと、母テネーシャスおよび3代母スターミー、この、3頭はですね、互いに月のサイクルが逆の関係です。今回ね、本場の月のサイクルが、再び走った祖母と同じ、つまりね、表らしい位置に戻ってきたんで、まあ、ちょっとね、期待してみることにしました。母の初子になりますんで、何よりね、馬体のサイズ感に注目していただきたいんですが、父のゼロ活性と合わせてかなりね、イベントの多い誕生過程を経ているんで、他の候補よりはね、ギャンブル的要素が強いということも再確認しておきたいです。続いては66番、寿毛の19です。本場はもちろんね、母の初子だったプロフェットの全兄弟で、兄はね、父ハービンジャーが優先の父に3区なのに対して、こちらはね、母に3区。タイプは少し違うのかなと思いきや、意外とね、よく似た兄弟の可能性もありそうです。それはですね、本場の優先である母父谷のギムレット自体がね、クリスタルパレスやカロといった欧州系の影響を受けているからです。カロの系統はね、昔から日本の芝適性が高いということは知られていますし、まあ両馬場ならね、むしろハービンジャーよりはまあこっちを押してみたいくらいで、日本の適性にまあ何ら心配はいらないはずなんですが、実はね、ここまでの母寿毛の産駒にはサイクルのあった時期に母に産駒が一頭もいないんですよね。16年産のね、クラージュゲリエ、あれもあの父の金亀にですし、そういう意味ではね、比較対象がいないので、まあ机上の計算では面白そうでもね、まあ、やや実験的要素が強くなるということは否めませんね。加えて母ハービンジャーのね、 T 型遺伝子次第ではより長距離志向が強まるということも頭に入れておきたいファクターですね。クロスはあのノーザンダンサーがね、一つ残るんですが、ここにある珍しいシーバードのクロスはね、無効扱いです。さてこれがね、どうして無効扱いになるのか、よかったら計算にチャレンジしてみてください。さあ続いては71番、リュシオルの19です。今度はね、父絆のゼロ活性産駒が登場です。昨年まではね、私はあの父のゼロ活性産駒をそんなに強く押すことはありませんでしたが、ここ1年くらいね、さまざまな配合を見るうちに、競走馬の中にまあ結構父のね、ゼロ活性産駒がいて、またね、走る馬もいるということが分かりましたんで、データが良さそうであれば、今年はね、かなり積極的にセレクトしてきました。まあ、特にね、アイビスサマーダッシュ動画の時にも触れましたが、父がゼロ活性もしくはミニマム期でね、優先が米系ダートに遡る産駒は
日本でスプリンターになりやすい傾向があって、まあ、この点はね、今後も注目していこうと思っています。前置きがね、長くなりましたが、本馬が実はその配合でして、もしね、ゼロ活性の父キズナから C 型遺伝子が降りてきたら、案外芝の短いところも行ける馬になるんじゃないか、そんなね、予感があります。4系統の中ではここの母父黒船の活性がね、最も高くて、よって優先は黒船の母系を遡ります。この系統はですね、その飛び切りダートがいいとか芝がいいとかね、ちょっと言いづらい系統でもあって、まあ、それは黒船自身のね、形にもよく現れていますね。よって本馬にもね、芝ダート兼用の適性があると見ていますが、どっちが強くなるかはね、本馬のスピード次第にもなるでしょう。またね、動画の馬体を見てもある程度判別可能かと思います。続いては74番レオパルディナの19です。さて、今年のキャロットクラブでね、一頭大穴候補を挙げなさいと言われたら、私はね、この馬を押してみたいですね。まず特徴的なのがね、母の血統を構成する父馬たちのバラエティーですよね。母父のスニッツェル、これはあのスプリンター大国オーストラリアでね、リーディング独走中の短距離種牡馬。しかもですね、ノーザンダンサーが切れるデインヒル系で、さらにそのデインヒルの血もですね、このリダウツチョイスがデインヒルのミニマムキ産駒で、で母のね、レオパルディナがスニッツェルのミニマムキ産駒であることから、子孫にね、ほとんど影響のないレベルに薄まっています。そこにミスプロ系のね、シーキングザゴールドを挟んで、4代前の父にですね、ロードアットウォーというアルゼンチンサンバが来るんですよね。このロードアットウォーは幻の名がブリガディアジェラードを経てね、フェアウェイ系と遡る、まあ、エクリプスの暴流でしょ。だからこの牝馬はミスプロにさえ気をつければね、面白配合間違いなしだし、アウトブリードもほぼ確定。今回のね、父キンシャサの奇跡は元はね、豪州サンバですし、まあ、なんとも国際色の強いスプリンター配合ですよね。まあ、ただ一つだけね、残念なのが、基礎体力の低さ。特にここ祖母とね、3代母の間がゼロ活性を継承しちゃってるんですね。もしここがね、マックス活性なら、今年の募集馬ではね、群を抜いて面白い配合だったんですが、あとはね、初号ですから、馬体をしっかり見てじっくりね、最終確認したい一頭です。続いては82番コンビクションセカンドの19です。本馬は父ジャスタウェイのね、ミニマムキ産駒で、優先はですね、サザンヘイローの母系、米系ダートのね、活躍馬シーサガへと遡ります。でこのサザンヘイローという馬は、来年の新種馬場ね、里のダイヤモンドに大きく影響している馬ですよとね、言おうと思ったら、なんとこの母の20年さんはですね、その里のダイヤモンド産駒でサザンヘイロークロスがね、できちゃってるんですね。ちょっと残念です。で本馬は父ミニマムキで米系ダート優先ですから、その父からね、 C 型遺伝子を受ければ距離マイル以下で活躍するスプリンターのね、下地もあるんですが、この馬の母コンビクションセカンドはね、現役時に中距離以上走った馬なんで、やっぱり本戦はスプリントではなくてね、芝ダート兼用のマイラーあたりというのがね、ぴったりきそうです。そしてこの馬もよく見るとね、4系統がターントゥー系が2本、ミスプロ系、そしてこの4台前がですね、リボー系のゼロ活性と、なかなかに面白くてね、十分野生味を感じさせます。
まあまだ母はね、まだ繁殖に入って間もないですし、これからのサンデー系とのね配合をたくさん試されるうちに大物が出そうな母ですね。そして最後が85番、シンハリーズの19です。日本で一大ファミリーを形成した母のねシンハリーズなんですが、いよいよこの年がね2回目のマックス活性期となりました。クラブにとってもね、多くの勲章と思い出を会員さんにもたらした功労馬と思いますが、もう気がついたらね時代はシンハリーズの孫世代が出てくる時なんですよね。特にこのシンハリーズの子孫周辺はクラブでね未だ多くの馬が募集されるんで、ひときわね注目度が高くなりますが、残念ながらね、今年シンハリーズ一族周辺で月のサイクルまで良さそうな馬といったら、どうもね本馬だけのようなんですよね。そしてもう一つの注目点が、父にスプリンターに近いマイラーミッキーアイルを持ってきたという点です。これはですね母の初子であるねラーイ3区のボロンナルア以来と言ってもよくって、母のマックス活性をね最大限スピード側に生かす配合としても、まあ、十分ありなんじゃないかと思います。まあ、優先祖先はねミッキーじゃなくて母になっちゃったんですが、ミッキーアイルの弱点である多重クロスをねノーザンダンサー一つに抑えていますし、基礎体力も久しぶりにね高く上がっていますんで十分鍛錬にも耐えられそう。これでもし実物の馬体が少しねコロンとした体型でいてくれれば、私としては言うことなしなんですけどね。さて、おまけとしてね、地方競馬に入厩予定の馬も今回2頭をご紹介します。まずはね91番パールズシャインの19です。ちょっとねクロスは多くなりますけど、日本でね実績十分のティンバーカントリー優先、基礎体力がめちゃ高いとかね、このクロスさえ悪さをしなければコツコツ稼いでくれそうな馬ですね。初子なんでね、まずは馬体の大きさをチェック。歩様はねまああえて固めでもいいことにしておきたいですね。そして最後の最後になりますが、92番ギャラリートークの19です。本馬はね、父ロゴタイプ優先のチチニウマで、4代前のここファーノースがねゼロ活性ですから、ここでノーザンダンサーが切れるとか配合内容としてもね十分面白いものがあります。父のロゴタイプは芝馬でしたし、その父の優先もね、まあ、サンデーまたはねヌレイエフと思われるんで、一見地方のダート適性はどうなのと思われるかもしれませんが、よくねこのチャンネルでも言うように、地方の厚さ深めのダートっていうのはね、かえって芝適正馬の方が良いことが多いんで、あんまりね心配いらないと思います。基礎体力バッチリ、クロスもなし、地味ですけどね配合内容としては十分上位に来るものがあります。キャロットクラブ2020個別馬解説関西馬編、いかがだったでしょうか。次回はね、今年のキャロットクラブ総集編として募集馬全頭の血統データ一覧表をお送りします。動画評価含め全てのデータをね網羅した決定版になりますんで、次回もどうぞお楽しみに。今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。